どうも、ゆるざです。それではホライゾンゼロ動画やっていきたいと思います。さて、今回が門前の使者ということなんで、それをやっていきたいと思います。まあなんだかんだね、前回いろいろ倒したりしてここまで来たと。とか雪山なんだよね。戦いの音、砦が攻撃されている。戦闘か。コラプターだ。マジか。コラプター強えんだよなマジで。撃返すんだ、こいつらは危険だぞ。おお、なんで俺。いるのか。今日という日に太陽が我らを照らしたのだ。私が来る前から晴れてたけどな。あー、綺麗に晴れた。味方死んでるけど。大変よ。ちなみに、はい、呼んだ。それで門を開けてはくれないのか。聞こえただろう、門を開けろ。それとバラン隊長に報告しとけ。どこへ行くつもりだ。西だ、メリディアンへ。門を開けろ。お、これで新しいとこ行ける。砕き石の道はそうやすやすと渡れるものじゃないぞ。バラン隊長と話してみるんだな。最近メリディアンから派遣された。もし会いたいなら砦の左のバルコニーに行ってみろ。そうか、どうも。感謝するのはこっちの方さ。機械を倒してくれた。お前に光あれ。意外と太陽が彼らの死を照らしますように。ちゃんと礼儀はなってたね。雪だ。ここはこれ以上暖かくはならないな。太陽の町、あー、どっちもしたいな。ここまで来たら戻ろう。いや、だいぶ左側来たな。とりあえずこっちだね。
意外とウサギの皮とか大変なんだよね。悪魔の悲しみ、不吉な景色だな。昔はどんな場所だったんだろうとか思ったことはないのか。お前は本当変わってるな。みんなそう言うな。団長、偵察兵が遺跡で野営地を見つけた。鉄の広場の入り口を守っている。まず野営地を片付けないと。警告されないように。分かった。野営地を一掃する。鉄の広場にいる敵にも気づかれずに済むだろう。警報は私が。義勇団をそれぞれの野営地で待ち伏せさせる。お前が行けば手を貸すはずだ。さあやっちゃいますか。制圧だね。あんなところに義勇団。時は満ちた。今こそ戦いの時。奴らを殺せ。己の命を懸けてでも。部隊の再編成は背の高い塔の下で行う。それから鉄の広場へと向かい、いざ復讐を。我々は禁忌を犯すのだ。死んでいった同胞を称え、憎き敵を罰するために。血だ。東方の血には血で償ってもらう。女神よ、罪深い我々にお許しを。その怒りと天罰はこの私一人の身に与えたまえ。義勇団。これなら早い。あー、野営地ね。さあ、倒したー。汚らのあいつらと一緒にいるってこと？ちょっと待ってね。特殊。なんかいつの間にかいろいろと。あ、いいな。裏から入ってステルスで行く感じがいいのかな。あれは何だ。警報を使って。やば。
ウィーいたんかってか。それは。なんか味方同士でやり合ってるね。なぜか。仲間割れしてるもんね。ほらほら。仲間割れしてるね。あ、いい感じやね。朝飯前だ。みんなで一気に喋ったら何が何だか全然わからん。いやーでも辛いな。じゃあとりあえず攻撃仕掛けたからもう攻めるよみたいな感じだったんだね。まだ嗅ぎ回ってる。ん？あっち向いたか。んじゃ、俺は後ろから回ろっかな。
やー、閉所難しい、マジで。マジで当てようと思うと、だんまりなるもんね。終わりかな。傷を治す道具ついてるな。かわいそう。まあでもロボットと違ってその狙いやすさはあるよね、弱点。祝祭の時期が待ちきれないね。てかアイテム屋さん来ないかな、マジで。お、そこ。あ、いるいるいる。あれは？ああ、警報ね。で、オッケー。でもすっごい奥で暴れてんだよな、敵が。あ、ウォッチャーいるね。しかも汚れ。回復したね。苦しんでるから言ったらそれだけで OK やった。さあ、これで OK で一番高い塔に向かうと。じゃあ、動画の方はここまでにしましょう。で、次回はこの続きやっていきたいと思います。まあ10話目もここまでだね。ということで、ここまでにご視聴ありがとうございました。ライブを見てる方はこのまま引き続きやっていきたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたねー。